ガネライター藤井貴野がお送りするメガネ流行通信。世界のアイウェアトレンドからおすすめのメガネ店までメガネにまつわるあれこれをご紹介します。今回はパリで行われたメガネ展シルモの注目デザイナーにインタビュー。今回は雄一富山。雄一富山は日本の伝統的な技術と革新的なデザインが特徴の東京発のブランド。デザイナーの富山雄一さんは日本の縄跳びから着想したダブルダッチなどこれまでにないメイドインジャパンのメガネを提案。海外でも高い評価を得ています。こんにちは。おすすめのです。はい、まずは、はい、こちらの、インチシリーズですね。はい、インチって鼻眼鏡。そうですね、あのパンスネとかって言われてる、はい、クラシックなフレームを、はい、なんかこう、はい、こうして描いてたら、はい、なんかあ、これってパンスネっぽいと思って、はい、まあ、ちょっとダブルダッチって結構こういうのいいな、はい、もともとが結構こう、なんていうか、このダブルダッチの、構造自体が、こういう鼻メガネの、このイメージもしてたので、あ、そうなんですか。なんかそこに、まあ、こういったちょっとそのダブルダッチの特徴のこの隙間ですね。あ、はい、この隙間を、なんかこう、目立たせるプラスチックの形状を作るって、はい、なんか、やってみたいなと思ったのが、まあ、きっかけで、なんか可愛いですね、はい、ここがクラシックな形だけどなんかこのね、二重になって三重なんですね。そうですね、なんかね、これ面白いのが、はい、かけると普通こう、縁が目立つのかなと思ったらこのレンズとリムの間に入ってるここがくっきり線が出てくるんですよ。だからなんかこう、シャキッとするというか、はい、これが全く同じ形なんですけど結構イメージが全然変わって、はい、これだと結構まあちょっとクラシックな、はい、ブリッジっていう感じなんですけど、これだとなんかちょっとシャキッとする感じっていうか、かなりシャキッとちゃいますか。カリッとカリッとじゃこっちはこっちは、はい、アセテート、はい、クリアのアセテート。そうですよ、クリアのアセテートで、はい、なんかこう中のメタル芯がちょっとこう乱反射で結構キラッと光る面取りをとかすることによって通常のメタルと違う光り方をできないかなっていうのをいろいろそのプラスチックの面取りにいろいろ試行錯誤して作ったフレーム、こうなんかこう綺麗というか、これ僕が今かけてるやつも同じやつなんですけど、これは形次第で、ああ結構、あ、そう、角度つけるとゴールすごい目立つ。結構こう正面だとそんな来ないですか、うん、で、これ面白いのがなんかアセテートかけてるのかメタルかけてるのかこう分かんない感じって、そのうちの結構コンファインっていうそのアセテートの薄いやつもそうなんですけど、なんかこう透け感をうまく利用してなんかこう金属のいやらしいギラつきをなんかこうアセテートを透過することでなんか上品に見せようっていうのを結構考えてやってます。そして最後気になるんですけど、はい、でこれがダブルダッチ、まあ、うちが出してるこのダブルダッチのシリーズの進化版というか新しいバージョンなんですけど、何が違うかっていうと構造はダブルダッチ構造でそのまんまなんです、はい、ただ、リムを変えました。リムを太くちょっとこう、こう質感の高い、台形リム、台形のこう形状したものですね、はい、それを、まあ、ちょっとなんかこう太さも増すんですけど、まあ、チタンですからもちろん軽いですし、なんかそのかけた時になんかちょっと存在感が今までとこの存在感とは違うそのものよりも、そうですね、でこれは裏がこういうふうにブルーに尻尾を乗っけてるんですけど、で正面から見ると結構こう全然あんまり分かんないですけど、こう裏を見せたりとかこうちょっと振り返り様とかに結構こう色が見えるっていう、なんかこのかけてる人だけの自己満足というか、なんかそういったものをなんかこうせっかく面ができた分なんかこう提案していきたいな。
あ、最初はね12平米の半分で、本当にもうこんなキオスクみたいなところからそう最初はやってで、っていうのを昨日その設営の時に代理店の彼らと話してて、そうそう東京アイズ、東京アイズ、そうそう3キオスクで、そうだからすごいじゃないですか。そうなんですよ。だからまあなんかでもなんかそれは広くなったことよりもなんか一緒にこう働く仲間がその増えて、なんかここに来てみんなで挨拶できるっていう、そのそれが一番嬉しいですよね。なんかいいこと言おうとしてます。いやリアルに。リアル。あ、本当ですか。僕別に、はい、ほらあんま僕あれじゃないですか、変な話、はい、これカットですけど、はい、お金別にあんま特に執着してないから。だからそこよりはなんかこう人生の思い出作りあの死ぬ時に走馬灯のように駆け巡るいい思い出が、いろんな人が出てきて葬式にみんな来てくれるのが夢なんで、僕の一番の。次回もシルモ会場から要注目のアイウェアデザイナーのインタビューをお届けします。チャンネル登録もぜひ。